ちゃいいとこじゃないですか。うわー、テーブルがないので、これが今日の私のテーブルの予定。ヤギの名前を教えてくれたんですけど、忘れてスヌーチャって言ってたかな。はい。はい。じゃあ、ここにテント張っていきたいと思います。ニュージーランドの美味しいフィジョアジュース。はい。おー、かわいい。かわいい。ここから多分川に行けるのかな。ちょっと行ってみます。
ちゃんと整備されてていい感じです。今日のシャワーは川です。気持ちいい。おー、いつまである、ちゃんと。気持ちよかった。だけどサンドフライとの戦いでした。ふう。戻ってきた。遠回りしましたけど戻ってきました。ココナッツのすごいいい匂いがしてます。ガスだからね、そういうことなのね。どうでしょう、コンロがないので2段重ね、蓋の代わりにこれでクックされるかな。そんなうまくいくかな。サンドフライです。
いいところでしたね。意外とたくさん家が建ってた。